はい、どうも皆さんこんにちは、みざです。本日はですね、運営がですね、表示してたんですけれども、決戦星の子戦場エクストリームワンターン討伐おすすめを運営が出してたということで、ちょっとまあじゃあこの装備が出てるんですけれども、まあ、あのメカニックを使用しましょう、 SSR キャラクターいっぱいいるんだったらまあこんな感じ、バンピーとか、まあ、あのあれだよね、ユーステスとかアザゼルとか入れるといいよみたいな感じの話をしてたりとか、例えばだけど SSR キャラクターいなかったら、まあ、ハイフキャラと SR キャラがいるクルーザーオール大ダメージ与えよう編成みたいな感じでいろいろと紹介されてたんだけど、俺ちょっと気になったんだけど、これって武器どんぐらいだったらいけるんだろう、思わん、これなんかこういう風にやってるけど、実際武器編成ってどんな風にしたら、これぐらいがいけるんだろうかっていうのがちょっと分かんなかったんで、俺は試しにね、まあ今回どれぐらい、まあ、このキャラクターの編成の中で装備とかをある程度縛ってみてやってみて、大体どんぐらいでできるんだろうかっていうのをちょっと今回チェックしてみればみたいなという風に思っております。ということで、早速いってみましょう。レッツゴー。では画面が全然変わってないんですけれども、まあ今回クリュサウルで大ダメージを与えよう編成っていうのを試してみたいなというふうに思います。で、まあ理由としては、まあ、サプチケおすすめって言われて、まあ多分みんな今見たら全部コルルって書いてんじゃないかなって思ってるから、まあ取るんだったらコルルがまあ強者目だから持ってる比率がわりかし高めになるんじゃねえのかなっつうのがまず一つ、うん。で、まああと残りがね、SR キャラクターとか配布キャラなので入手しやすいだろうっていうような感じですね。1体目はね、どうしても SSR キャラクター3体持ってるっていう、まあ言うなれば3カードだよね。言うなれば3カード。今、リチャードをリスペクトして言いました。3カードというような状態ですから、少しまあ現実的ではないのかもしれないと。まあ多分ダメージの最大値こっちの方が高いかな。うん。まあみたいな感じがするんだけど、まあ、ちょっと今回はクルサウル編成でお試ししてみます。で、まあポイント解説の方も見てみて、で、神符天幻魔やバハムートソード等の闇属性の剣や刀の二刀流で戦うとデュアルアーツオーガニアが発動ということでね、まあ今回週末、まあ俺ごとつしちゃってるっていうのもあって週末はなしにしましょう。うん、まあ週末を使う想定ではないというのが、まあこの分から推察できます。で、多神人やコルルのステイアライブや HP を減らすのでセレストクローマグナなど排水の武器をおすすめと。まあ、セレストクローマグナをわりかし入れてほしいという感じですね。で、リチャードとルリアはアビリティでオギガジを上げてオーバーチェーン狙おうって。でも俺ね、リチャードは全然考えてなかったんだけど、確かにこの編成は割と奥義できるんですよね。だからあのコルルのステイアライブでしょ、でルリアの 1,2,3 アビでオギガジ増強させて、でリチャード の3アビでオギガジ 30% 増加ついてるんで、うん。で、まあ、デュアルアーツ組み合わせれば、あれなんだよね、5チェインできるんだよね。だから、ああ、なるほどなと。まあ、こういうような編成もあるんだなというところで、ちょっととりあえず組んでみたのがこんな感じの編成です。まあ、あの、エクストリームが1550万ダメージを出してほしい感じじゃないですか。まあ、なんで、ちょっと装備的にどうなんだろうね。これだったら余裕なのかな？ちょっとスキルレベル見てほしい。で、まあ、この左下のツバイシェーデルは、キリン剣が、ごとつしちゃってるんで、まあ、その代用ですね。EX 工人第のスキルレベル15で、まあこの普天玄魔1本突っ込んで、で、まあバハムートソード、これフツルスなんだよな、ノブムでもいけそうな気すんだよな、1550万ぐらいだったら。まあちょっととりあえずフツルスでやってみるか。で、まあ武器を、まあその代わり帳尻を合わせようってことで、真ん中のなんかとんでもねえ斧と、右下のなんかもう拾ったよね、さっき拾いましたみたいな槍、うん、このあれなんか法人工事についてなくない、これなんか法人工事にセレマグついてるよね。なんかここのアイコンなくない？あれ？ああ、飛んでるだけかな。だってセレ拳もね、排水しかついて、あの、工事しかついて、排水しかついてないね、これ。はい、これ多分飛んでるだけだな。まあ、セレやりの中段上のセレやりはどうにかなってるから。うん、多分これはちょっと表記があのバグってるだけなんじゃないかなと思って多分あるんですけど、まあ、スキルレベル1とスキルレベル3の、まあ、セレヤリとセレオノが、まあ、ちょっと結構装備強そうじゃん。あのキリン弓とかも、まあ、キリン弓欲しいと思うんだよな。ダメージの上限が上がるからさ。まあ、これは5突してもダメージは変わんないんだよね。ダメージ上限アップは変わんないんだけど、攻撃力が上がるってところで、まあ、ぜひとも入れたい武器になってる。4突でも3突でも、まあ、何でもいいから、ぜひとも入れたい武器になってる。でも、まあ、5突しかないんで、ちょっとまあ、とりあえず1本代用っていうような感じで入れて、まあ、帳尻を合わせたいですね。まあ、1550万以上出たら、もう少し装備を弱く、もう少し装備を弱くっていう感じで、弱々の弱にしていく。
ていくっていうような感じの想定でいってます。まあ、この闇の子の死がに関してももう少し弱くできるんじゃない、これも弱くできないので、まあ、だからおそらくどんどんセレやりとかセレ拳がなくなりますね。どんどんセレやりとかセレ拳がなくなって、まあなんかこのスキルレベル1のさっき拾った武器を突っ込んでいくんじゃないかなっていうふうに思うんだけど、まあ何にせよね、1550万どんぐらいになるのか、ちょっとこちらの編成やってみたいと思います。で、召喚石はセレストの3凸だね。うん。で、まあ、4つの召喚石は、あれにしました。4つの召喚石は、ステータスがそれなりに高い3凸、4凸の召喚石を突っ込んでおきましたね。で、まあ、表記ダメージ、予想ダメージが、今現在、バハムート4凸ですね。バハムート4凸で、HP 最大で13万です、今。これを大事にしていこう。この数字を。だから、まあ、武器編成わかんねえよと。もうこんな、なんかこう、ぐちゃぐちゃにしてるんだったらわかんねえよっていうところはあると思うんだけど、この光属性予測ダメージ、割と僕は信頼できると思ってるんで、この13万1600っていうのをとりあえず信じていきましょうね。まあ、ただ、排水が今回、まあ、コルルンで排水してねっていう風に書いてあるから、少しだけブレちゃうと思うんで、まあ、ちょっとそこら辺はある程度参考の値として、見てもらえればな、というふうに思います。まあ、デバフがねえんだよ、この編成、実は。うん。アーセガル、デュアルアーツ、多神人っていう風にあるから、防御デバフがコルルのニアビ2回とルリア奥義とかになっちゃってて、防御デバフが少しきつめなんですよね。1550万どんな風に出るのかっていうのは感じですね。それじゃあやっていきまーす。まあ、今回ね、エクストリーム牧人、こちらの方で、やっていきたいなというふうに思うんだけど、まあ、これ倒せなくてもダメージどんぐらい出てんのっていうのを見ていく、見ていく感じですね。これですね。はい。で、召喚石はバハムートにしてくださいという感じです。じゃあ、行きまーす。はい。じゃあ、こちらの方でやっていきます。まあ、運営さんの動いてほしい動きとしては、おそらくバハムートを初手召喚して、で、リチャード3ガビ。で、ルリアを2ポチすると。ルリアをここ1ニアビぐらいで、ニアビリティ押せば大丈夫かな。で、ここからコルルの2ガビ、コルルの3ガビ。で、もう一回コルルの、もう一丁コルルのニアビを使うという感じですね。で、多神人はね、先使いがいいと思う。だからなんならここさ、デュアルアーセガルいらないまである。アーセガルよりミゼラブルミストの方がいい可能性もワンチャンありますね。まあ、防御、デバフ成功する確率を気にしなければ。で、こっちにした方が排水が効くから、多神人初期の方が、だからこのアーセガルはダメージ目的での採用なのかなっていうような印象だね。で、まあ、デュアルアーツだな。うん。まあ、多神人で排水を効かせるっていうような考え方は覚えておいた方がいいかもしれない。余裕すぎんか、これ。これ。これが、ちなみに、3ポチ、1、2、3、4、5、6ポチ、7、8ポチ、9ポチ、1召喚ですね。9ポチ、1召喚。あ、でも余裕だわ。意外といけるんだな。ガッテススマイル。意外とこれで2000万いけるわ。すごくない？これで2000万いけるんだって。じゃあもう、かなりこれは、この編成、結構いいんじゃないですか？どうです？2000万いきますね。今の、このもう一回編成のおさらいをすると、こちらですね。セレコブシの4凸が2本。だね。セレコブシの4凸2本、ゼノ刀。まあ、あと、ツバイシェーデル。このツバイシェーデル、あれでもいいからね。デモンアドボケイト。まあ、こっちの方が火力高いから。攻撃力高いんですよ。デモンアドボケイト、今回のゼノ頑張ってデモンアドボケイトと神父天元魔1本ずつ作りましたよっていうような感じであれば、さらに火力が上昇するから、もうこれ今のキリン弓がさ4凸3凸だったとしても全然火力を出せるようなのが、まあ、予想できるかなっていうような感じになってるね。うん。まあだからなんなら今なら闇の子の死がとつってなくてもなんとかなりそうかなっていうような印象なんだけど、まあ今回狙うのは1550万ということで、まあそうですね、セレストクローマグナ、いやセレストクローマグナは排水で大事だって運営さんが言ってたからな。運営さん、俺たちが頑張ってこれたのも運営さんの力だ。セレストホーン弱体化します。セレストホーンマグナスキルレベル10から1になったら結構下がるね。2万ぐらい下がるわ。ちょっと10万表記10万ぐらいにしてえな。バハムートソード、あれ俺 SR バハムートソード持ってなかった？持ってた気がするわ。あ、持ってるわ。神、これでいこうぜ。10万になりました。お、いいね。対光属性予測ダメージが10万になりました。これでやってみよっか。というかなんならもう少し下げてもいいな。このセレヤリはやっぱやめよう。セレヤリじゃなくてバハ探検でいいんじゃない？こっちの方が分かりやすいじゃん。
だってほら、コルル、ルリア、リチャードで全員ヒューマン型なんだよね。はい、ってことは、まあ、バハ探検2本入れられるんですよ。だから、バハムートソード SR とバハムートダガー SR って両方入れても、あの攻撃力あの、いい感じになるんですよね。だから、こっちの方が火力が高くなると思う。ということで、まあ、あの今回、こちらの方、表記ダメージ11万ですね。11万でやってみま、いや、10万ぐらいに調整しようぜ。10万ぐらいの方が、なんか分かりやすい気がするわ。やっぱ、キリがいい数字にしたいね。まあ、まあ、これでいいだ。まあ、こんぐらい、あ、そっか。デモンアドボケイトを、まあ、デモンアドボケイト、こっちでいいよっていうような話なんだけど、まあ、ちょっと火力を下げるためにね、ツバイシェーデルぐらいに。そうですね。こんぐらいにしておきましょうか。こんぐらいにしておきましょう。ちなみになんだけど、キリン剣あるんだったら、キリン剣のがいいです。はい。キリン剣あるんだったら、キリン剣のがいい。なんでかっつうと、闇防御ダウンついてるから。っていうのは先に言っておきます。じゃあちょっとこれでやってみようか。まあ、これで1550万出れば、まあなかなか信頼性が置けるんじゃないですか。運営さんの軽眼とやらも見せてもらおうか。その軽眼とやらを。はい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 。はいはい。はいはい。はいはいはい。まあ急墓地だからここからアビ墓地を減らすっていうような考え方もできるっていう話だな。まあそれはもう少し強くなってきてからの話になってるから、今回はマジで最低限、最低値をちょっと出していきたい。これが1550万ぐらいになるんじゃないかなと。もうチェスト減衰出てないんじゃないか、この88万って言うと。だいたい 25% ぐらいで、あの1550万かな。いけるかこれ。これでもいけたらなかなかの、なかなかのちょうど良さを誇っていると言えるのではないでしょうか。おー、これは、これでも1550万、あ、これギリギリ1550万ぐらいだわ。ただね、睡眠入ってんだよ。俺、これがマジでね、危険視してた。あの、あ、これでギリギリいけるわ。ただね、あの、睡眠入りなの。普天玄魔の。普天玄魔で、ね、睡眠入るんだよね。この睡眠ってね、外れんだよな。ちょっと外れるパティも見てえな。外れるパティも見てえけどさ、ここでさ、アビポチとんでもなくかまさなきゃいけないの、すげえなんか非効率の極みみたいな感じで嫌なんだが。まあ、アーセガル、強くなったらね、アーセガル。これダメージ目的のアーセガルだから、アーセガルとか削れそうな感じがしますね。うん。まあ、アーセガルを削ることができれば、もう少し、ちょっと、もう少し装備が強くなれば、8ポチ、7ポチ。まあ、どんどんなんかポチ数が減っていくんじゃないのかな、っていうような印象なんだけど、あ、睡眠外れた。これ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 。今、睡眠外れ状態です。はい。睡眠外れ状態のダメージが、41%。 あ、でも、あれか、睡眠状態変わんねえんだ。睡眠入っても睡眠、あれでも。変わんないみたいですね。あ、じゃあいいね。じゃあこれで2550万全然出てるから、なるほどな。まあ、そろそろギリだろう。言うてまあ、そろそろギリだろうっていうような感じで、うん。ということでね、まあ結論としては、対光属性予測ダメージが10万だな。基準。10万ポイントあれば、まあまあまあ、10万ポイントあれば、まあまあ、こちらの編成、こちらのね、コルル、ルリア、リチャードという編成で、ワンパン、エクストリームをワンパンで、倒せるようになってくるんじゃないかな、というような印象です。まあ、今回使った装備を最初から言っていくと、新普天玄魔、ゼノディアボロスの刀のスキルレベル15が1本入ってます。で、バハムートソード、これ SR だね、SR バハムートソードのスキルレベル1ですね、が1本。で、バハムートダガーのスキルレベル1が1本。で、セレストクロー4凸が、2本ですね、スキルレベル15が。まあ、これちょっと過剰だなって思ったんで、帳尻を合わせる形の、入ってるのが、セレスト槍ですね。セレストホーンが2本入ってます。スキルレベル1のレベルが1の状態ですね。はい。で、まあ、闇のこの死がですね、これはもうちょっと弱体化できないので、まあ、持ってるならしゃあないって感じなんだけど、SSR 闇のこの死が、まあ、SR で入れちゃって問題ないと思う。うん、っていうような感じだな。で、ツバイシェーデル。こちらの方は、まあ、EX 後人枠としての採用になってるから、まあ、もし持ってるんだったら、デモンアドボケイト。まあ、今回のね、ゼノディアボロスの槍の方が、火力が高くなっておりますので、まあ、そちらの方がいい。
こっちの方がむしろいいっていうような感じになってますね。で、キリン弓ですね。キリン弓。まあ、こちらの方は4凸でも3凸でもあればあるほど、この第2スキルの効果変わんないらしいんだよね。第1スキルの高人量が変わってるっていうような感じになってますんで。うん。っていうような感じの装備になってます。まあ、何にせよ予測ダメージ10万が基準にして良さそうな感じかなっつうのが、俺の中の印象でした。これですね。HP マックス、バハムート5凸をフレイシとして想定して、自分の3凸セレストマグナというのを考えてましたというような感じでございました。ということでね、運営さんの古戦場 EX 確定編成、ワンパン編成を実際どんぐらいの装備でできるのかお試ししてみようでした。参考になれば幸いです。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。